ここまでだね、オビト。くそいい作戦だよ。オビト、虹の方向。あ、カトン、豪華級の術。うん、もう少しだったね。そんな、先生いつの間に。チッ、また失敗かよ。成長したね、二人とも。それにチームワークをよく分かってる。さて、あとはこのタイミングで。カカシ先生、今日こそ勝たせてもらいます。ここまで姿を隠していたのは作戦の一つかい？いえ、先生相手に二人を守りながら戦うのはきついんで。だから二人がやられるのを待っていたのか。よし。何？やるね。けどそれじゃ俺に勝てないよ。まだまだ。影分身。未完成だがこれで。決める。言ったろ、俺には勝てないって。カカシ、君の負けだよ。そんな、なんて速さなんだ。あの時。実力はすでに常人クラス。あれを仕掛けてなかったら勝負は分からなかった。だが、今の君は。もう少しだったのに。もう少しか。もう少し。あの頃の俺はもう少しで先生に認められ、そしてもう少しで本物の忍びになれると思っていた。だがあの頃の俺は忍びについて何一つ分かっていなかった。